もう頑張ってらっしゃるのはよく分かりますけれども、もっともっとですね頑張っていただいて、原発の収束の方をよろしくお願いします。本当によろしくお願いします。計画を立てて、でその間は警察の皆さんにもご苦労いただいて、変な泥棒とか入らないように、その地域はきちっと警戒をするというか、少しだったらこう一時的に立ち寄ることが順番にですねできるように今計画してますので、ありがとうございます。こちらとも、とか早くしてもらいたい。私たちは先がないからいいです。でもあの子たちはこれからなんです。本当大変ね、みんな一生懸命やってるんだろうけども、原発なんとか抑えてください。長い避難生活で、はい、と思います。子供さんのためにも全力を挙げてやります。よろしくお願いします。はい、早く帰ってください。大変でしょうが、ありがとうございます。精一杯西方の方もやりますんで、ご苦労様でございます。書いてよな。もう少し時間かかりますけど、まあ、その間は元気でやってください。その精一杯やりますから、本当に大変でしょうが、どうも本当にご苦労様です。やっぱりこうして中にお邪魔して話を聞くとですね、皆さんの気持ちが本当にこの親身になって分かっていたかと言われると、もっと被災者の立場に立って全てのことを考えなければならないという、改めて私にも痛感をいたしました。もうその場で結構でした。頑張ってください。本当にご苦労ですが、頑張ってください。本当にご苦労様です。よろしくお願いします。はい、精一杯やりますから、頑張ってください。はい、失礼します。はい、できるだけ近い富岡まで来てください。今はアメリカよりも遠いんですよ。アメリカだったら飛行機で一飛びですから。アメリカなら十数時間で行くことができるけれども、私のうちには何週間も、場合によったら何ヶ月もかかっても帰らないかもしれない。なんとか早く帰るようにしてほしい。政府として全力を挙げなければならない。改めてそのことを強く感じた次第であります。